皆さん、こんにちは。トリオデブランチです。新型コロナウイルスの影響で、思うようにライブやコンサートができなくなり、生で演奏をお聴きいただく機会が失われてしまいました。そんな中、名古屋市の文化芸術活動緊急支援プロジェクト、名古屋アーティストエイド、これをですね、通じまして、今日は我々トリオデブランチのミニライブをお聞きいただけることになりました。短い時間ですけれども、どうか最後までゆっくりとお楽しみいただければと思っています。さて、今、一曲目にお聴きいただきましたのは、ウィーンの作曲家、クライスラーが作曲しました。愛の喜びという曲をお聴きいただきました。今のこの暗い世の中の雰囲気を吹き飛ばすような、
とても明るくて軽快な曲だったと思います。では、次の曲に行きたいと思いますけれども、次の曲は皆さんよくご存知の日本の四季。春夏秋冬。ね、日本には、とっても素敵な季節がありますけれども、この4つの季節を代表する唱歌。これをメドレーにしてお送りしたいと思います。そしてもう一曲。小さいお子様なら、おそらく誰でも歌って踊れるというパプリカ。これをですね、続けてお送りしたいと思いますので、ぜひ、この画面の向こうで歌って踊ってもらえれば嬉しいです。では、お楽しみください。
お楽しみいただけましたでしょうか。早いもので、次の曲で、ミニライブ、最後の曲になります。っていう声が聞こえましたけれども、最後の曲です。最後はですね、ご高齢の方でもお楽しみいただけるシャンソンの名曲、愛の讃歌。これをお楽しみいただこうと思います。ぜひ、ご一緒にお歌いください。まだまだ、この先、どうなっていくのか、わかりませんけれども、会場に足を運んでいただいて、我々の生演奏を聴いていただける機会が、一日でも早く訪れますように、切に願ってやみません。今日は、我々、トリオでブランチのミニライブ、最後までお聴きください。本当にありがとうございました。皆様と会場でお会いできる日を楽しみにしております。それまでどうかお元気で。